二次フェスで人間を見ることが楽しみな猫屋敷肉。寝て起きたら二次フェスになんないかな。楽しみになってきたな。現地にね参加される方になっちゃうんだけど、初めて見るんだよ、人間を。そうそんなことはないんだけど、自分のことを応援してくれてる人が本当にいるんだっていうのが初めてだからさ、すごく楽しみだよ。ぜひ現地の方も、現地行かない方もさ、おしゃれしてきて。妖怪に会う時はさ、おしゃれしないといけないよ。友達に会うのとはさ、ちょっとわけが違うじゃない。謁見するわけですから、はい。お家でおしゃれしたり、会場でおしゃれしたりしてきてください。